袋越知町チャンネル WAAM ワイヤー&アークアディティブマニュファクチャリング技術は材料加工の一種であり 3D プリンティングの一部として分類されることが多いです。この技術は金属製の部品を製造するために使われ、特に大規模かつ複雑な金属構造を作る際に利用されます。基本原理、材料供給、主に金属ワイヤーを材料として使用します。このワイヤーがアーク、電気放電によって溶けて部品の形状を構成する層が形成されます。アーク溶接、既存の溶接技術 TIG、MIG などを利用してワイヤーを溶かし積層構造を作っていきます。アーク溶接は高温を生むため金属を迅速に溶かして強固に結合できます。TIG 溶接と MIG 溶接はどちらもアーク溶接の一種で、不活性ガスを使用する溶接方法です。主な違いは自動化手動化、溶接速度、溶接できる素材などです。制御と構築、コンピュータ制御の機械がアークの動きを正確に制御し、 CAD データに基づいて設計された形状を正確に積層します。利点、大型製品の製造が可能、従来の 3D プリンティング技術よりも大きな構造を作ることができます。材料の使用効率が高い、削り出しではなく必要な部分だけを積層していくため無駄が少ない。カスタマイズ性、複雑かつ部品ごとに異なる設計を直接製造することが可能です。応用例、航空機や船舶の一部品の製造、風力タービンや油田装置の部品、自動車産業におけるプロトタイプ製造。 WAAM 技術は特に大型構造物や高耐久性が求められる製品にとって革新的な製造方法として注目されています。技術の発展により、より多様な材料や精度の向上も期待されています。日本で WAAM 技術を活用している企業の一例として愛知産業株式会社が挙げられます。愛知産業は英国の WAAM3D 社と提携し、ロボ WAAM アドバンスを導入してアーク造形サービスを開始しました。この技術を用いて航空宇宙、エネルギー、防衛、海洋、工業など様々な産業向けにサービスを提供しています。アウとして立ち上げたベンチャー企業です。企業前から航空宇宙、エネルギー、防衛、海洋、工業などの様々な産業向けに数十種類のコンポーネントの経験があります。また製造業における最新のイノベーションに取り組む様々な研究機関や技術組織をサポートしています。本技術はクランフィールド大学の先駆的な研究に基づいており、現在では大型構造物の積層造形分野における先駆者となっております。その技術はエアーバス、GE、カーレス、エレニアスペース、GKN エアロスペース、ウェアグループ、ロールズ、ロイス、ロッキードマーチン、BAE システムズなどからも高く評価され、世界のリーダー的な組織や企業と協力しながら成長しております。愛知産業は WAAM3D 社のパートナーとして、日本国内のユーザー向けに技術開発やシステムのローカライズを行うにあたり、装置を導入いたしました。今回導入の装置、ロボ WAAM アドバンスは、プラズマ溶接を熱源としたシステムで、WAAM3D 社が開発した最新の造形ソフト、センサー及びフィードバック制御システムを有し、最大で2メートル ×2 メートル ×2 メートルの造形に対応しています。その他にもシステムのソフトを応用することで、CMT プロセスによる MIG 方式の造形試験も可能です。さらに英国においては鉄系材料によって最大毎時 15kg を達成する CWMIG プロセスを開発しております。彼らと協力することで目的に応じて CMT 方式のロボ WAAMSE、 プラズマ方式のロボ WAAM アドバンス、 CWMIG 方式のロボ WAAMXP といったように最適なプロセスの提案が可能だそうです。販売するシステムはロボ WAAMSE、 プラズマ方式のロボ WAAM アドバンス、 CWMIG 方式のロボ WAAMXP、 3機種で標準販売価格は1億円から 1.8 億円、初年度販売5台を見込んでいます。
また将来宇宙輸送システム株式会社も WAM 技術を活用しており、 WAM3D 社やクランフィールド大学などと連携して宇宙産業向けの部品製造を行っています。同社東京特代表取締役畑田浩二郎将来宇宙輸送システム以下 ISC は、毎日人や貨物が届けられる世界、そんな当たり前を宇宙でもというビジョンをしっかりと宇宙王冠を可能と輸送するシステムの実現を目指すスタートアップ企業です。この度7月19日金曜日に英国の 3D プリンター製造会社である WAM3D 社、 WAM 技術の世界の知見を有するクランフィールド大学、さらには日本国内で最も金属 AM に精通している愛知産業株式会社と業務提携し、 3D プリンターによる薬剤タンクの製造を進めることとなりました。 1WAM 技術とはワイヤアークアディティブマニュファクチャリングの略称。金属同士をつなげるアーク溶接の手法を応用し、溶接中に凝固した金属を積層していく手法。アメリカ国防総省が潜水艦の部品の造形のために導入するなど、大型構造物の造形が可能。今回の4社での業務提携では 3D プリンターによる薬剤タンクの製造を進めております。さらに今後の知見の共有を進め、その他の部品や構造の検討も進め、アジャイル型での開発を実現させます。 3D プリンターによりアジャイル開発を実現。当社は今後5年程度で再利用型の宇宙輸送機を開発するという挑戦的な目標を掲げた2022年5月創業のベンチャー企業です。この目標の達成のためには開発効率の飛躍的な進捗しかありません。そのために従来のウォーターフォール型ではなくアジャイル型の開発の実現を目指しています。昨年12月には当社初となる試験を実施し、日本初となるトリプロペラント方式の燃焼試験を成功させるとともに、独自の研究開発プラットフォームである P4SD 宇宙開発プラットフォームの有効性を確認しました。アジャイル型の開発の実現には 3D プリンターが必要不可欠。製造期間が短縮されることで早急に製造、試験、修正等を繰り返すことができ、開発速度の向上が期待できます。それに加えて 3D プリンターでは一体形成が可能であるため、従来は部品ごとに形成し比較的組み立てる必要があることに対して、管理や組み立てといった面でも大きなメリットがあります。さらに自由度の高い造形によって最適形状を実現し、機能面の向上、瞬間軽量化も実現できます。アジャイル型とはビジネスシーンで素早い機敏なという意味のアジャイルを由来とする言葉で、次のような意味があります。開発手法、ソフトウェアやシステム開発において小さな単位で実装とテストを繰り返して開発を進める手法。開発途中で仕様の変更や新しい機能が追加される可能性が高いプロジェクトに向いています。本日はご視聴ありがとうございます。番組登録をぜひともお願いします。